先日近畿地方で木枯らし1号の発表がありましたが、東京地方まだ木枯らし1号発表はありません。今日どうなるんでしょうか。東京タワー周辺の空の様子ですが、昨日は午前中を中心に雨が降りましたがね、今日はこの通りすっきりよく晴れています。雨の翌日は木枯らしが吹くなんということもね、吹くともね、よく言われていますが、どうなんでしょうか。では今日の天気図見てみましょう。こちら朝9時の予想天気図ですが、西高東低冬型の気圧配置ですが、ただですね、等圧線の間隔も、さほど狭くはありません。一時的に、風が強まるんでしょうか。では風の予想を確認します。こちら午前11時の、風の予想になります。青色は、風速5メートル以上のところですが、東京都心は、この時間でも風速5メートル未満の予想です。今日は5メートル以上の風が吹く予想にはなっていません。ただですね、急にですね、風が強まったりとか、することもありますので、木枯らし1号の発表が全くないとは言い切れないかと思います。状況によっては発表があるかもしれません。もし木枯らし1号の発表があれば、ウェザーニュースでもね、即時にお伝えしたいと思います。詳しい予報はウェザーニュースアプリでもご確認ください。